世界が何か探し出す暇もない。望まれていない問題、存在は失敗作。感覚がすでに狂い出す悲惨な世界。離れない散々粘れよ、あの夜に曖昧なステレオ。悲劇的感情に価値を、ありふれた狂気的ラジオ。繰り返す最低なシナリオ。あの次に贅沢な罰を吐き出した血迷うロザリオ。聞き飽きたその無駄な意味を。居合型未遂用語、結局は利益